よし、行くぞ。決まった、俺の勝ちや、俺の全国大会優勝や。どっちの冒険？よっしゃ、今日は休みだけどテニス練習するぞ。あれ、ゆうきゃん、おーい。お、隣の高校のテニス部のゆうくん、こんにちは。うわー、イケメンやな。そんなそんな、キラキラ。てか休みの日何しよう？僕は今、来週の全国大会に向けて練習しているんすけ。偉いな、俺とか全然練習しないよ。僕は君と違ってバリ弱いからね。えい、あー、いい匂い、シトラストレオンのいい匂いだ。何言ってんだよ。匂いまでイケメンとかすごいな。さて、5分も練習したことだし、趣味のサウナに行って体をきれいにしてきますか。お、いいね、行きますか。いや、毎日こうやって体をきれいにするのが大好きなんだよね。うん、お前マジで清潔だもんな。自分の高校とかでモテてないよ。いや、モテるとかちょっとわかんないな。僕には好きな子がいて、その子のことしか考えてないからさ。おいおい、心まで行けんなのかよ。てか、今度さ、夏祭りあるから誘ってみたらいいよ。確かに、行ってくれ、キラ。気持ちいい。カズコちゃん、この子宮に響き渡る声、ゆうきくん。いや、やだ、話すだけで妊娠しちゃうわ。さて、少し言いたいことがあるんだ。何？何でも聞くわ。今度の夏祭り、彼氏と彼女として一緒に行きたい。え、それって、そう、僕と付き合ってください。無理っす。え、いや、すまんけど無理。今行けなかよ。え、さっきまでベタバレな感じや、お前。いや、私もゆうきくんのこと好き。じゃあ、でももうすぐ全国大会でしょ。そうだけど、今は全国大会に集中してほしいの。だってあなたテニスクソ雑魚じゃん。そうだね。まずは頑張ってほしいの。今はクソ雑魚にテニスやるかしらだ。クソシーゴリラ。もう少しで恋愛感情を冷めるとこやった。まあとにかく全国大会終わるまでは付き合う。じゃあ逆に全国大会で優勝したら付き合ってくれるってこと？もちろん。マジか。じゃあ俺、頑張って強くなるよ。趣味の時間も削って全国大会で優勝できるぐらい強くなるんだ。うん、絶対優勝して付き合いましょう。どっちの冒険？絶対に勝つんだ。え、ゆうき、今日も練習してんのか。あ、そうだ。うん、なあ、今日もサウナ行こうぜ。いや、俺にはそんな暇はない。練習するんだ。まあこいつ雑魚だから5分ぐらい練習したらどうせやめるやろ。どっちの冒険？お、まだ練習してんの？まだまだ、休む暇なんてない。もういいや、じゃあ俺一人でサウナ行ってくるわ。勝手に言っとけ。俺は全国大会で優勝しないといけないんだ。どっちの冒険？5592、5593。そろそろお風呂入りなさい。黙れママ。俺には風呂に入る暇なんてない。6593、6594。どっちの冒険？ついに今日から全国大会が始まる。相手は誰だ？ゆうき、お前と戦うことになるとはな。まさか、お前が初戦の相手か。ああ、そうだ、頑張ろう。まさか親友と初戦で殺し合うことになると。俺らが違う高校だった時点でこうなる運命だったのか。親友だからって手加減はしないぜ。ああ、よろしく頼むよ。どうかしたのか。いやいや、どんなしてないけど。ああ、そうか、よし、行くぞ。いや、あの爽やかイケメンの勇気が臭いわけない。おい、集中しろ。俺に対してか。うん、俺が悪いんだ。うん、俺が臭いんだ。行くぞ。うわ、いや、でも俺じゃないよ。だとして、おお、しゃ、まずは行ってん。くそ、さっき一瞬顔と激死のせいで集中できなかった。次も行くぞ。いや、まずは試合に集中しよう。後で確かめればいいことだ。うわ、うれ、待って、うれ、あ、よしー。そ、決められた。まだまだ行くぞ。うらっ、うっ、うっ、よし、決められちまったぜ。何を練習してたの？こいつずっと練習してたよね。なんで下手なままなの？あと1点で俺の負けだ。これさすがに俺勝てたやろ。うわっ、うわっ、汗飛んできたって。おい、ゆう、大丈夫か？うわ、おい、さっきより体調が悪化したぞ。ちょっと水取ってくる。あ、なんか治りました。水持ってきた。おー、また体調悪化したぞ。ちょっと救急車呼んでくれ。あ、乗った。呼んできたぞ。臭すぎる。おい、何が臭いんだ、ゆう。大丈夫か？もうダメだ。俺は試合できない。じゃあお前、負けでいいってことかよ。あ、あとは任せた。勝利！ザコーズ！ケリがしない。あ、ダメだ。また汗が飛んできた。くせる。さて、次の相手はカズトシです。
こいっぱい来た。これは加護高校の錦織と呼ばれた人。錦織絶対強いやん、そんなやつ。なんでそんなあだ名がついたんだよ。一日に2回しこるから。あ、錦織、あ、その錦織じゃなくて錦織。うん、あ、めちゃくちゃしょうもない理由だ。でもめちゃくちゃ強そうじゃねえか。ああ、去年の全国大会で2年生で入賞した。何、さすがに負けてしまうかもしれない。ゆうきくん、優勝して付き合うんでしょ。かずこちゃん、応援しに来てくれたの。諦めないで。全国大会絶対優勝する。お前はこの準決勝して俺に負けるのさ。全国大会優勝して好きな子と付き合うって約束したんだ。俺にだって負けれねえ理由があるんだよ。絶対にまずはお前を倒して決勝に進む。まあ、正々堂々どうぞ。やりすぎる。こいつ臭すぎて集中できん。絶対に勝つ。うらっ、うらっ、うらっ、やばい。俺こんなに集中できてないのに全然負けん。うっ、こいつ今まで臭さだけで口進んできたんじゃないの。よくサーブ行くぞ。絶対勝てるね。うわっ、汗飛んできた。うらっ、うらっ。おい、まだ1点決まっただけだ、泣くな。作戦の業界臭すぎる。失礼します。じゃあ次は俺の番か。くせ、なんだ俺は。くせ、俺もくせんだよ。絶対に俺が勝つ。うわっ、くせ、くせ、うわっ、くせ。これどっちが勝つんだ。決勝は1時間後だ。それまでに準備しとくんだな。その前に勝都市を助けないと。なんで倒れたんだ、なんで倒れたんだよ。夏の部活だから熱中症とかかな。死ぬ。大丈夫か。とにかく酸素を、酸素。おい、大丈夫かよ。元気もりもり。盛り詰めよった。やっほー、みんな元気。西尾も勝つとし、なんで辞退したんだ。だからおめえがくせえからだよ。言い過ぎやろ。いや、言い過ぎじゃない。うん、お前くせえんだ。そんなシンプルに言わねも。俺も勝つとしもお前がくさいから負けた。お前の日本はもはや武器なんだ。じゃあ決勝であいつを倒すには。そうだ、もっとくさくなれ。ゆき、わかった。俺もっと臭くなるよ。納豆爆食い祭りじゃ。どっちの冒険。ついに決勝始まるぞ。選手二人の入場です。よし、行くぞ。あーめ、待って。じゃあまともな試合にならない。二人とも息を止めよう。そしてこの一球で決めた方が勝ちにしよう。最後くらい実力でいこうか。いや、ダメだユキ。お前は匂いがないと実力は雑魚なんだから。卑怯な手で勝っても。マスコちゃんと付き合えない。ユキ、それどうも決めてくれ。打ち返せない。決まった、俺の勝ちや。俺の全国大会優勝や。俺が勝つはさっといい。残念だったね。うおー、くそー。ゆき、ゆき、証明る。おめでとう。あ、ありがとう。最後、実力で決めたし、すごい、すごいと思う。あ、ちゃんと実力で勝ち取ったね。あ、カズコちゃん。あ、ユキくん。俺、約束通り全国大会優勝したい。カズコちゃん、正式に僕と付き合ってください。無理やろ。なんでやな、お前。おい、全国大会優勝までしたな、お前。いや、お前臭すぎるって。お前こんな臭いやつ付き合わなかった。いや、お前、俺付き合うために練習しすぎて臭くなったら、お前臭すぎて付き合うとかも、俺も本末転倒らせえ。何とか言えよ。なかった。お、言うてみよう。現実の俺はめちゃくちゃいい匂いだよ。オフ会で鍵に来てね。なんちゅうこと言う。なんで別にいいよ。なんちゅうことでもないよ。なんちゅうことでもないよ。でもこれでめっちゃハードル上がったで、ゆき。あ、絶対ゆきでめちゃめちゃいい匂いなんや。楽しみって。こっちの冒険ミンヤツダウンバー。